ん玉です。今回は漆黒キャンプ場に来てます。ただいま3時30分過ぎ。早速ピッコロさんが晩ご飯を作ってます。ちょっと早すぎません？晩ご飯は卵焼きです。どんな卵焼きが楽しみですね。ではしばらくピッコロさんの卵焼きのだし入れた調理を入れてない見ときましょう。暑いっすね。焚き火で卵焼きってなかなかワイルドだぜ。ちょっと入れすぎましたね。熱々熱々。熱っ。だんだん形になってきました。まあまあいけてんちゃいます？いけてんな。いけてるやん。感じいい感じ。それお箸って自分で食べてた？もしかして箸？違います。新しくやりました。新しいやつ。いや別にいいんやけど。これ何玉作る？何個できるんですかね。卵4つ使ったぐらいですね。すごいでかい。はみ出んちゃう？大丈夫です。よいしょ。きれいきれい。うまいうまいうまい。うまいうまい。なかなか焚き火でね。よいしょ。よいしょ。あ、こう離したらええねや。こんな焦げるんですね。どうしよう。ピッコロの卵焼きの動画再生回数が一番多かった。卵焼いてるだけで。いや、ピッコロ人気があるだろうよ。ないっすよそんな。焚き火で卵焼き。焚き火で卵焼きっていうタイトルです。そのワード的にいけるかもない。焚き火で卵焼きピッコロとか入れといたらドラゴンボールのファンも引っかかるかもしれない。なかなか巨大になってきたな。熱い。あ、焼けてない。もう油引かなあかんわ。まあでも結構卵残ってるな。そうなんですよ。4つやもん。だんだんでかなって卵の入れる量が全部いっちゃう。いや、中ふわふわになっていいかもしれない。ねえ。ドアが開きっぱなしだけど。
動画に夢中になってる。ピッコロ動画。こぼした。よいしょ。もうちょっとや。もうちょっとですね。いい感じやん。ねえ、めっちゃごっついですけどね。もうちょっと手厚いですけどね。もう卵焼きというたらもうあれやな。黒砂さんかピッコロか。黒沢さんにはかなわないですわ。ああ、黒砂さんにはかない。熱っ。なんか卵焼きと違うもんに見える。お皿出したのか。ありがとうございます。あ、そこにあるあれでいいですよ。これでいいんじゃない。そういうなんかちょっとなんか思わんとするああ。うわ、ちょっと生すぎますね。けど全然半熟結構美味しい。美味しいですよね。余熱で入るからいいんだよ。いやー、だんだんやばなってきた。それでも多分もうね、もうええ。惜しいな。できました。卵焼き完成です。いただきます。